浮世絵。浮世絵の誕生。見返り美人図。江戸時代の日本では、裕福な市民は豊かな教養を持っていました。江戸、現在の東京、上方、現在の大阪、京都では、革新的な画家たちが活躍を始めていました。そして、印刷技術の発達によって、版画が大流行するようになりました。浮世絵は主にこの版画によって制作されました。また、一部には版画以外の作品も存在しています。浮世とはリアルな現在の世界を意味する言葉です。そのため、浮世絵は日常の生活で見ることができる人物や景色をテーマとして制作されました。浮世絵は当初、主に歌舞伎の男性俳優を描いた役者絵と、華やかな女性を描いた美人画が中心でした。後に、葛飾北斎や歌川広重が、現在でも非常に人気の高い風景画を描くようになりました。浮世絵という言葉は、1682年に初めて使われるようになったと言われています。日本で最初の浮世絵画家は菱川師宣です。彼の作品では見返り美人図が非常に有名です。見返り美人図、菱川師宣。この絵は西暦1700年前後に制作されました。これは日本で最初の浮世絵であると言われています。一般的に浮世絵は版画で制作されます。しかし、この作品は版画ではありません。この作品の特徴は次のようなものです。まず、左の方向へ歩いていた女性が呼び止められて立ち止まりました。そして、彼女が右の後ろを振り返った場面が描かれています。通常、左の方向へ歩いている人は、左の後方を振り返ると考えられています。しかし、この作品では意図的に彼女が右の後方を振り返った場面が描かれています。この描き方によって彼女の豊かな黒い髪と吉屋結びと呼ばれる結び方の緑色の帯が美しく強調されています。彼女の背中から腰、膝に続く曲線に女性らしさを感じることができます。背中を意図的に描くことで、背中や袖と膝の裏側に描かれた
菊や桜という花の美しい模様を見ることができます。来週は最も有名な風景画の浮世絵の一つ、葛飾北斎の富嶽三十六景をご紹介します。